俺は剣と、パチンカスの俺は借金地獄に陥り、たった今無一文となった。終わった。一体どうすれば？今時人造は金にもならん。ところで、海は好きか？この男は鮫島。彼の言葉が俺の人生を変えることになる。お前の借金は全部で1000万。ベーリング海のカニ漁船に乗れば、40日で1500万が手に入る。1500万？借金帳消しの上、まだ手元に500万残るってわけ。ところで、ベーリング海って？太平洋最北部に位置する極寒の海。労働条件はかなり過酷なものだが、悪くない話だろ？たった40日で1500万、やらない手はない。俺は二つ返事で、カニ漁船の仕事を斡旋してもらうこととなる。AM3 時、いよいよ勤務が始まった。日本人のケントです。よろしくお願いします。どうせお前も、日本じゃクズでクソみたいなろくでもない生活してたんだろ？カニ漁船なめんなよ。はい、頑張ります。先に言っておく。カニ漁船の過酷さは、マグロ漁船なんかの比じゃない。カニ漁が盛んな時期のベーリング海は、マイナス30度。海は常に荒れ狂っているため、船は尋常じゃないくらい大きく揺れるのだとか。誤って海に落ちれば、どんな鍛え抜かれた猛者でも3分持たない。ちょっと船酔いとかそういうレベルじゃない。つまり遊びじゃ務まらん仕事だ。わかったか？イエスサー！ここから先に待っていたのは、狂気の沙汰としか言いようのない地獄絵図だった。マグロ漁船は大きいけど、カニ漁船は小さいからさ、常に転覆の危険があんだよ。マジっすか？ええ、カニ漁船の転覆事故は毎年起こってる。乗員全員死亡することも珍しくない。俺っちは戦争の最前線に行くか悩んだ挙句、カニ漁船を選んだ。はいはい、皆さん、ここでは俺が一番の古株ってわけなんで、以後よろしく頼むぜ。そうして短い解禁期間40日間で一攫千金を狙う男たちが集結した。 AM4 時。さあ全員持ち場につけ。想像を超える高波が甲板を直撃。あらゆるものが凶器となり、俺たち船員に襲いかかる。空中で暴れる捕獲用のカゴのせいで油断すると大怪我だ。あんなのに当たったらただじゃ済まないだろうな。おっと、気をつけろ！お前死にてえのか？すみません！って、どう考えても尋常じゃねえ。AM5 時から7時。漁場に到着すると、カゴに餌をつけ、ポイントにカゴを投下し、沈める。翌日カゴを回収することになるのだが、カゴの重さは500キロもある。睡眠もまとめて取れてないのに、この重労働。寒いし、辛いし、死んだ方がマシかも。AM10 時。何日も眠らずに働くため、人災も起こりやすい。怪我をしても、病院に行くには数日かかるため、手当てはほとんど船の上で行われる。いや、ちまったぜ。どれ、見せてみろ。深く切れてるな。誰か、縫えるやつはいないか。俺、できます。人間の働く環境じゃねえ。PM12 時。俺たちはラストスパートとしてこの3日間ぶっ通しで作業をしていた。本来なら昼食の時間だが、それも返上しての作業が続けられる。このカゴもカニ大量だぞ。みんな気合い入れろ。イエスサー。おいケント、もっとちゃんと氷取れよ。洋上に着くまで危険と隣り合わせだと意識しろ。ちなみに船にかかる波は一瞬にして凍りつく。ついた氷をしっかり取らなければ転覆につながってしまう。また氷の塊が船体に穴を開けることも。 PM19 時。もう体がクタクタで、船にいた誰もが意識朦朧としてきていた。おいお前、俺のチョコレート取っただろう。これは俺のだ。言いがかりはよせ。うんだと俺。過酷な環境にストレスがたまると仲間との争いも多くなる。情緒が不安定になるのだ。またベーリング海症候群になると正常な判断ができなくなる。漁で使うロープを使いターザンになるやつや、火遊びを始めるやつ、それに24時間働いているのに眠れなくなったりなどだ。報酬1500万の代償は半端ねえな。でもカニが大量に取れた日には皆興奮状態となり笑顔が戻る。肉体精神ともに並大抵ならぬ強さが求められる職場、それがカニ漁船だ。おお、大量だ。そして40日後。みんなよく頑張ってくれた。無事生還できたのも諸君のおかげ。それではお待ちかねの分け前だ。
1500万。でもなんか腑に落ちないのはなぜ。借りた1000万お返しします。確かに。じゃ晴れて今日から自由の身だな。おめでとう。これでもまだカニ漁船に乗りたいという既得な人がいるのであれば、まずはアメリカで就労ビザを発行してもらい、アメリカの職案でカニ漁の募集に応募するといいだろう。でも決しておすすめはしない。なぜならカニ漁船に乗るくらいであれば普通に人生をやり直した方がよっぽど簡単だし安全だからである。